はい、どうもキョウペイちゃんです。さあ、妖怪ウォッチ2やっていきましょうということでね、たくさんのリクエストいつも本当にありがとうございます。ということでね、リクエストにお答えして、まあ、今回ね、妖怪ウォッチ2をやっていこうと思うんですけど、まあ、対戦だね、対戦やっていくんですけど、まあ、僕といったらね、対戦がすごい好きで、今何勝してるんだろう、6106勝してます。まあ、今回はね、そんなね、対戦大好きな人に向けた、クロート向けのね、パーティーを一つ紹介していこうかなと思います。ベラボーにね、すごい強いってわけじゃないんだけど、まあ、あのテクニック次第ではね、勝てると。で、勝った時の気持ちよさが別格なんで、まあ、紹介していこうということで、まずは白壁ですね。白壁にはロボエフコンを持たせてます。で、性格は素直で動じない。で、スキルブロッカーを生かした、立ち回りとなっておりますと。まあ、ロボエフコンを使って、まあ、あの敵のね、攻撃ダメージを反射していくというような感じですね。で、隣美脚、美脚は隣の妖怪の HP を回復するコンをつけてます。で、性格は超真面目で荒くれ。なんで荒くれかというと、まあ、最後美脚一体残った時に、攻撃してもらえるように、まあ、ワンチャンかけて荒くれにしております。で、大釜、このパーティーの、肝となっておりますね。先行コンを持たせてます。珍しいでしょ、先行コン。この大釜の使い方が一風変わった使い方になってます。で、性格は素直で献身的、これが大事。で、汗っかき、これは挑発コンと隣の妖怪の容器を貯めるコンですね。で、性格は真面目で動じないにしてるんだけど、まあそんなにね、ガードすることはないかな。で、まあ、スキルのね、滑らかオイルがあるんで、認めん対策にもなっておりますと。ブシニャン、ブシニャン、こちらメインアタッカーですね。で、超クリティカルがあるんで、まあ、そのスキルを生かすためにクリティカルが出やすくなるコンを持たせております。性格はもちろん荒くれだね。で、その隣トホホギス、トホホギスは、まあ、これもね、隣の妖怪の容器を貯めるコン2つつけてます。エンライナーのコンだね。で、これは非道にすることによって、まあ、取り付いてもらって、まあ、武士にはね、容器をこうどんどん吸わせていくような感じにしております。でね、ここまで見て、挑発コン持ってるのは汗っかきしかいなくねって思うかもしんないんですけど、挑発コン作ればいい。この大釜のね、取り付き、なんと大物にする。取り付かれた妖怪は大物感が漂いすぎて常に敵から狙われる、つまり挑発コンになるんだよね。で、この取り付きをこの白壁に入れることによって、挑発状態にしてロボエフコンを発動させていくって言ったね、まあ、ちょっと一風変わった、面白い使い方となっております。結構ね、戦えるんで、まあ野槌とか来たらね、ちょっときついんですけど、まあ、やっていこうかなと思います。ということで戦っていきましょう。お、来た、カイトさん、妖怪シーン満点、よろしくお願いします。やっていこう。どんなパーティーだろうな。野槌とか来たらもう相性最悪なんで、まあ、それはもうはいはいって感じなんですけど、まあ、それ以外が来たら、まあ、割と戦えるパーティーだとは思ってるということでね、このパーティーのちょっと強さを見せれるような、パーティーが来てくれたら嬉しいけどな。準備長いな。来た、よし、やっていこう。おー、そういう感じね。なるほど、赤鬼無双パーティーかな。で、今ね、こう白壁に取り付きが入ったんで、白壁が挑発状態になってます。で、ブロッカー、スキルのブロッカーを生かしてガードしていくと、これ落とされるんだよ。おー、しよしよしよし、ギリ耐えてる、ギリ耐えてる。オッケーオッケー。赤鬼に403ダメージ入った。これロボエフコンの強いところだね。で、ガマの守りが発動していく。強いな、赤鬼めちゃくちゃ強い。おお、ナイスナイスナイス、それ助かったわ。一応汗っかきはね、火の耐性があるんで、これでも大釜落とされるか、ガマの守りで。おお、よしよし、ナイスナイスナイス、それはいいぞ。で、武士ヤンがもうすぐ溜まってく。この武士ヤンの必殺がね、めちゃくちゃ溜まるのが早い。なんでかっていうと、普通ね、基本的にはエンライナーのコンって大体2個なんだね。武士ヤンとか、なんだろう、ジバイスとかね、横に置く妖怪の個数って。で、今回3個持たせてるんで、相手のね、想像している速さのもうちょっと早く必殺が飛んでくる、これが強い。で、相手はもう赤鬼を失ったんで、もう多分ね、勝ち筋はないかなと思います。なんでかというと、僕にはね、ロブ服を持った白壁がいるし、で、さらにこの美脚のね、隣妖怪の HP 回復効果によって、壁もね、回復していくと。
でこのパーティーパッと見壁ね2枚だと思うんですけど、汗っかきと白壁だと思うんですけど、大釜も壁なんだよね。なんでかというと汗っかきが落とされそうになったら大釜が守ってくれるから。だから実はね守り結構硬い。ただ本当に野槌みたいな全体攻撃、あれに関してはねもうちょっとどうしようもないんで、本当の野槌ね、なんていうの、よくさ、初心者とかのランクの人がもうとりあえず野槌とか入れてるじゃん。そういうのはもう70とかそんぐらいしかダメージ食わないからまあなんとかなるんだけど、ガチガチのもう雨野槌とかもうそういうのはちょっとね、対策の仕様がこのパーティーにはないかなと思います。ただこうやってねテクニックで、勝つことができるんで結構ね楽しいパーティーだとは思うんだよね。はい、ということであとはプリー隊長のみだね、もう勝ち確です。面白いでしょこれ白壁の使い方が新しいでしょ。白壁の使い方っていうかまあ要は大釜の使い方だね。普通このなんて言うんだろう、ロボ F コン持たせるときって、まあ、隣の妖怪にね隠密コンとか持たせてまあ白壁にね集中するようにするんだけど、そうじゃなくて取り付きで挑発状態にして、このロボ F コンを生かしていくっていうのがパーティー。ということでカイドさん対戦ありがとうございました。次行きましょう。お、来た。フミカさん妖怪シーンよろしくお願いします。さあやってこう。なんか面変わりのアイコンがやだな。面変わりだったらもうこのパーティーねボロボロになっちゃうんで切断しますけど、まあ今回面変わりじゃないと。うわー出たー出た出た野槌。こうなるとねちょっと相性的にもうちょっとどうしようもないかなっていうしかも攻撃しちゃってるし。あー雨野槌か。はい、どのくらい食らうの。あららららら、まあまあ食らうね。そこまですごい強いってわけじゃないけど、まあ、ただね取り付きが入ってなかったからか。ただもう相性的には結構きついね。これは美脚も落とされて汗っかきももうすぐ落とされるね。ただ大釜が水耐性かなり強いんでワンチャン武士団の必殺がたまるまで大釜が耐えてくれたら、いやないかないかな。いや攻撃やめて攻撃やめてやめてやめて攻撃これ妖術使ってくれてればもしかしたらって感じだったかな。さすがにちょっと相性的にきついね。はいはい、ということで名前なんだっけ、ふみかさんかな、ふみかさん対戦ありがとうございました。ということでちょっとね失った点数を取り返しに行きましょう。お、来た。あやとさん妖怪シーンよろしくお願いします。マスターニャーダアイコンいいね。マスターニャーダ一回メインアタッカーとして使ったことあるかな。そこまで強くなかったけど。ということでやっていきましょう。おお、フサフさんいいね。フサフさんっていうのは敵の取り付きをね跳ね返す、スキルがありますね。さあどんな感じよ。こんな感じ好きだな。取り付き、あー入っちゃうか。予期されるな。メインアタッカー誰だ。武士なんかジバイスか。ジバイス。ただまだこっちのロボ F コンバレてないからワンチャンジバイスこれ反射で倒せないかな。さあ来いジバイス来た。いやーこれ両方ともクリティカルだったら多分落とせてたな。ただそろそろジバイスの必殺が飛んできそうな気がするからこのタイミングでもう美脚も差し出していいから。さあ来るんじゃない。どうよ必殺。あ来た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 。これタイミング見計らってカウンター当てていきたいね。そろそろでここでジバイスね、武士団の必殺を打っていく。これカウンターでジバイスに当たんねえかな。避けられるか。カウンターだー。避けられたか。くっそやるな。カツオブシギリどうだ。とりあえずフサフさんを落としてあとちょっとか。容器いただいとこう。容器いただいてジバイス出てきたから。あーこれまた下げる。白くばいガード解くなよ。ガードしてる分には
多分ね、相手ディバイス出せないと思うんだよな。とりあえず大釜落としたい。ああ、そうなる、なるほど。あれ、これモレゾのコーンが発動していく。武士にはもうちょっとで貴様るな。攻撃してこい武士にゃん。武士にゃんじゃない、ディバイス。これで武士には必殺溜まって、大釜出していく。ってことはこれ大釜倒したと同時に武士には必殺打てば相手終わるな。ほら攻撃しよう、トフォーギス撃て取り付きじゃない、何でもいい、攻撃してくれ、攻撃しろ、おいサボるな、サボるな、攻撃しろ。1ダメージでいいんだ、1ダメージで、取り付きじゃない、攻撃してくれ、よし。でこのタイミングで武士に必殺チャージ、そうするとお帰りなさいの必殺が当たっていく。カツオブシ切り、これでディバイス落ちて、ブリーは、ブリーも落ちた。はい、ということでね、ちょっと危なかったんですけど、なんとか勝つことができました、勝利。ということでアヤトさん対戦ありがとうございました。ごめんな妖怪魔人。ということで次やっていきましょう。お、来た、カイトさん、妖怪シーンよろしくお願いします。いや、これラストかな、勝ったら勝ったらこれで終わろう。最初に戦った人と一緒じゃないかな、どうだろう、またここに無双かな。いざ勝負やっていこう。お、武士ニャンだね、武士ニャンゴリゴリって感じかな。隣にブリを置いて、これはロボフがぶっ刺さるんじゃないか、どうだろう。さあ来い、撃ってこい、来た、おーおーおー、どのぐらい、わー結構いいダメージ破壊っすね。これ3連クリティカルだったら多分武士が落としてたわ。でディバイス、でもどうだろう、このディバイスはそこまで強くないんじゃないか、バフも入ってないしね。あー、ほらほらほら、あんまり強くない。これぐらいのディバイスだったら可愛いよな。あー、で隣があれでしょ、人任せにでしょ、多分強化されてないからそこまで怖くないかな。ああ、また出してくる、結構強気にガンガン来るね。ただこれ陽気座だから必殺来るんじゃないかな、どうだろう。ああ来るか、間に合ったかな。あ、でも間に合ってなくても多分そんなに痛くないと思う、どうだろう。ああ、間に合ってないか、まあでも多分落ちないでしょう。これ強化されてないディバイスはそこまでだからね。あー、ほら、あんまり HP 減ってないし。でこの武士の必殺ぶちかまして当てていくと、多分これでディバイスも落ちるんじゃないか、どうよ。バツオブシ切りよいしょ。ほんとね、武士の必殺がたまるの早いから、相手の想像以上のスピードでこっちの武士の必殺が飛んでいくと、でさらに大釜の必殺ガッツをぶち当てて武士も倒していくと、どうよ。大釜ヘンゲル術ガッツ、早いでしょ必殺で、オッケーこれでもう相手のアタック落ちたからもう相手勝てないでしょ。一応白壁出していくか、オッケー倒した6-0 勝利、やったぜ。はい、ということでカイトさん対戦ありがとうございましたどうこのパーティー、ちょっと扱うの難しそうだけど、でも面白いでしょ、あのオリジナリティがあって、他の人とこう被らないじゃん。ミツバタノオツジだったりとかさ、まあほんと赤鬼とか結構使ってる人多いけど、あんまり大釜さ、こんな使い方する人っていないと思うんだよね。だ本当にあのなんだろう、妖怪、たくさんの種類の妖怪がいるし、たくさんの種類のスキルがあってね、たくさんの種類のコンがあるんで、ほんとねこのパーティーっていうのはほんと無限大のね作り方、組み方があると思うんで、ぜひ皆さんもね、なんだろう、もう5年も6年も経ったゲームなんですけど、ぜひオリジナルのね、パーティーを作って、なんだろうな、強いって言われるよりなんか上手いって言われるようなねプレイヤーをぜひ目指してやってほしいなと思います。はい、ということで最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。